毎度、94ガレージです。車のエアコン解調ですか？エアコン関連のトラブルは、BMW に限らず、全車種のあるある。音の割に風が弱いような点々点々。そういえば10年間ファンの掃除をしていない点々点々。壊れてからだと修理代5万円コースという事実。そうなる前に、簡単な対策をお勧めします。ということで、整備開始。いいね。
すげえ爽やかな気分だぜ。新しいパンツを履いたばかりの正月元旦の朝のようによー。黙れ、お前。